はい、皆さんこんにちは。ジジイのアウトドアチャンネル。はい、今回もちょっとね、近場になるんですけども、琵琶湖に来ています。以前いうかもう2年以上か。4年、いや、4年も経たんか、3年ぐらい前にね、使ってたこのロケットストーブ。はいはい、それをね、ちょっとね、再度使ってみようかなってね、思って、サイズ的にちょうどいいんですわ。2人ぐらいで、そんなね、大きい火起こして、隣のテントまで火の粉行った、飛んでいったみたいな、はいはい、そんなことね、全然ない。はいはい、ちょうどいい感じで料理もできる、肉も焼けるみたいな、そんなんでね、はい、ちょっとね、引っ張り出したんですけども、ちょっと最近ね、断捨離いうかね、ミニマリストに、はい、なろうかななんてね、もういらんもの買わん方がええな思ってね、家の中、家が狭いんでね、はいはい、それとね、やっぱね、じじいは偉いもんで、使ってね、そのままもう、すす取って、表面磨いて、綺麗な状態でね、保存してるんで、全然錆も来てないし、もうほんま3、4年前のやつださ、これ。ほんで、これが、ビーパルフロークの、ナンガのテーブル、この前のやつかな、2回目のやつかな。はい、それを利用してね、上に置いて、はい、下が焦げないようにシート引いて、その上にまた、はい、これね、上に乗して、んで、これが五徳ですわ。はい、ロケットストーブいう、はい、いかにも飛んでいきそうなね、はいはい、そんな感じの作りなんですけども、これ五徳がでかいんでね、マルチグリドルかな、鉄板、丸いやつ。あれでもね、全然大きいやつ、33センチかな。はい、それでもね、全然問題なく置けるんでね。このロケットストーブは、枝だけで、突っ込むとこがね、普通の薪なんかって絶対入れへんし、これ高さでも、5センチぐらいしかあれへんし、幅も8センチぐらいしかないしね、枝だけで、料理するというか、温まるみたいなね、はい、そういう感じなんですけども、ちょっとね、ちょっと風があったんで、陣幕を立てて、こっち向きで使用してたんですけども、やっぱね、はい、風が入ってこなかったんで、ちょっとね、皮膚希望のお世話になったんですけども、一発ですわ。はい、こんな感じで。せやけど、そんなね、これね、しょっちゅう枝を突っ込めへんかったら、結構ね、燃え上がりが早いいうか、枝なんでね、はいはい、そんなんで、燃え尽きないようにと、皮膚希望で火を、風を送らないように、ちょっとね、向き変えましたわ。横の方からね、風の入るように、空気の入る方向にね、向けたら、皮膚希望のね、お世話にね、全然並んでも、こんな感じで、はいはい、日当たりながらコーヒー飲んで、ほらね、これは土曜日やったんでね、いっぱいおられて、昼から行っただけやねんけどね、ええとこが空いてたんで、車のすぐそばですわ、これ。はい、そんなんでね、日もだんだん暮れてきたんで、炊飯器でご飯炊いてるんでね、そのご飯を使って、ステーキと、マルチグリドルで、やっぱね、暖かくなってきたいっても表で作る料理は、お皿に盛るよりもこうやってね、火の上で食べた方が、ね、火力の調整がね、結構ね、簡単にできるんでね、ロケットストーブの場合は。で、できたらちょっと少なめに、枝を入れずにしといたらいつまでもね、肉料理が食べられるよね。そんな感じですね。はい、今回はね、A ランクのね、ステーキですわ。はい、そしたらね、やっていきますね。まあね、そんな目新しい料理でもないんですけども、炊飯器で炊いたご飯を、ガーリックライスにして、
で、ステーキ。ほらほらほら。ええ感じでしょ。これもね、ちょっとさっきよりも、枝を少なめにして、で最終的にね、ご飯を炒めたりした後で、塩をもっと緩めて、枝をね、入れへんかったら、ご飯が焦げつくるいうこともね、これね。これはガーリックライスで、ここで、もっぺん炒めるみたいな。まあ、ご飯自体はあったかいんでね、問題ないんですけども、これですわ。これがうまい。はい、ソースの方はね、今回こうやって作るんで、牛脂と玉ねぎと、ニンニクと、すりおろしたりかな、グレービーソースにしてきて、それをね、持ってきたんですわ。ここでね、それ作ってどうのこうのしたんで、もう大変。そんなんでね、めっちゃくちゃうまい。ちょっと火力を落としてるんでね、ご飯が焦げることもあれへんし、冷えることもないしね、ちょうどいい感じ。まあ、焚き火で料理するんやったら、ロケットストーブが一番使いやすいんちゃうかな。はい、そんなんでね、もう日が暮れて、ご飯も腹パンパンになって、はい、こんな感じですわ。そんなね、広くね、大きい、炎が見ることはできないんですけども、2人ぐらいだね、ちっちゃくね、火の前に寄って、今、暴走族走っとったな、みたいな話しながら、ちょうどね、さっき暴走族が南の方にずっと走って、多分ね、イオンかどっかで昼飯は、晩飯食って、でもう一回また引っ返してくるのに、そんなね、推理をしながら話してたんですけども、それとね、今来てるこの、湖岸緑地駐車場、今ね、使ってるとこなんやけども、一部エリア、暫定有料化、4月の下旬から4年間、4箇所ね、有料になるね、そういうネットでね、ニュース出てたんですけども、場所的には北山田1と、品市南、品市中、一番でかいとこかな、それと品2の4箇所ですわ。ゲート方式で、30分以内は無料やないけど、30分以後、1時間ごとに200円。やっぱね、今までなんか、いろいろ調査したら、ゴミの放置とか、それとか、直火禁止やのに、直火してたいうのでね、いろいろね、なんか大変やいうことで、なんかね、マナー向上のために、自分の首を自分で絞めたようなね、そういう感じで、ちゃんとね、やっぱマナーいうのはね、守ってもらえへんかったらね、今回これがこうなったらいずれまた他の方にもね有料化になっていったら嫌やないうことでね、みんなでやっぱりちゃんとルールを守っていった方が、それと、この日はね土曜日やったんでいろんなねキャンパーの方が来られてて、すぐ横の人もおられたんですけども、何名かのね、方から「あ、じじいさんですか」ってね、言われて、話もずっとね楽しくしてたんですけども、まあまあね、オワコンでもうそろそろあれかなって思ってたんですけどもいろいろね話してたら楽しいし、もうちょっと頑張んなあかんなみたいな、思ったりして。ちょうどね、隣の女の方2人やってんけども、じじいさんですよね。本見ましたわ。本屋で立ち読みしてて、立ち読みかえ言うてね、突っ込んで、本買ってくるよってね、
はいはい、そんなんでね、本3冊出てるんで1冊ぐらい買ってくださいよ言うてね、話したり面白かったですわ。いくつぐらいの人やろう、まあまあ私よりも結構若い方で、一人の方が私と同じような服で、はいはい、CPO ジャケット着てはったんでね、はいはい、うわ一緒やなあいう感じで。すごいな。これが売ってるわけじゃないんですね。いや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 。私横に止めてたら嬉しい。あ、余計に。見ていいんですか。最後までご視聴ありがとうございました。よければグッドボタン並びにチャンネル登録もよろしくお願いいたします。インスタの方もやっております。ジジイ_70、ジジイは75歳になりました。嬉しないけどはいはい、そんなんでまだ元気なんで、任期はもう衰え気味なんですけども、これからもね、はい、ちょっとねなかなか毎週ってねあげられないんですけども、頑張っていくんで、これからもよろしくお願いいたします。おおきに。おやすみ。それバッテリーがあるから何でも。一晩つけた。そんな持つんですか。絶対でもじゃん。へえ。やばそう。してきた。なんかしてきましたね。今魚の焼いてはる匂い。ありがとうございます。すみません。大丈夫ですか。すみません。大丈夫。ありがとうございます。ありがとうございます。